ヘルメット着用ね。こっち使って。おお、懐かしい。超軽い。はい、サーブショートあるよ。止めて、止めて。寄っていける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 。ゆっくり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 。よっしゃー。ホームランホームランホームラン。もう足動けないから。足動けないから。竹本。さあ続けよう。オッケー。やりました。ちょっと。昨日も2安打だからね。はい、待ってよー。やべえ、乗り遅れる。全然遅れてるよな、俺ら。やばいっすよね。手遅れてるから。汗もそうだ。ゴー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 。痛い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 。最初って緊張する。最初緊張する。バイクちゃうよ。ストップ。いや。完璧に乗り遅れそうなんだけど。こっから取り株。こっから急に。あんな見て。
気をつけてないな。起きてからでいいよ。さあランナー見てね内容。すげえつらい。セカンドフライぐらい。これつけたままいかない。デッドボールがこういう。そう。ランナー見てね。面白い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 。来てないよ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 。来てないぞ。いいショット。ナイスショット。はいワラード。どうすんの？もう打つだけよ。小口さん任せます。オッケー、サップサップ。オッケー。あ、おつか。ユニフォーム変わりましたよ。オッケー。帰ってきて帰ってきて。ホーム来ないホーム来ないホーム来ない。オッケーオッケー。ナイス。はい、バッキン。ダイレクトナイス。ナイバッティーナイバッティー。一番だ。はいツーアウトでーす。ツーアウト。二塁ね。あれ今シーズン初ですか？試合は初。オールバストオールバスト。あ、俺普通に帽子でこう。ダイヤカットまでね。やべえ、乗り遅れた。いや、奥さんのアルバスです。ありがとう。やべえぞ、これ。ナイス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 
はい、ありがとうございます。頑張りましょう。今度膝の靭帯いっちゃうんだよ。ごめん、誰か行って一塁。超えたかなと思ったんだけど、正面だった。でも、いったな。いったわ。まだあるよ。あ、うまいうまい。やったね、これ。レギュラー。早いな。おお、危ない危ない危ない。ナイラン。ナイラン。させないという。入れちゃうサード。俺なら無理だけど。奥野。滑ろうぜ。はい、ワンアウトね。一個一個。オッケー、ナイス先生。ナイバックナイバック。目指そう。入った入った入った。前。オッケーオッケー。今からこのバック持ってるんだよ。はい、ツーアウトね、ツーアウト。さっきのいらないよ。内野中継ね、中継。はい、ナンバースリー。オッケー。
うまいねはいバッチあれやりたかった。入れたなオッケーオッケーナイスいいよツーアウトねツーアウト好きに行こう好きにやべえ、1、2番ちょっと固定かもしれない。さあ行こうさっきのバッター1、2番固定ですはい、近いとこね、近いとこ。ラストに行くっちゃうんちょいだ中島拓也。よしえいよチップあるよあった
かになんかあるな。迷ったんだあの距離。ワンバンどうすっかなと思って迷った。顔見る。ノーバンじゃねえな。ノーバンいけるなこの距離。対応しといたから。待ってる瞬間が嫌なんだよな、ファースト。出すゼロアンドラ。3回に1回いると。おい俺と本間君だけで。ダメなんでこのオールドプレーヤー。オールドプレーヤー全然いけねえ。おめさんさっきのやっぱりちょっここサインないからもう打つしかないから。どうしても札幌の癖でこっち見ちゃうんだよ。おいし面白い面白い面白いセンター。センター左に頼んだ。落ちるかなって。トムさん楽に1本いきましょう。何を言うのか。もうダメだ。やばい。打ちたかった投げて投げて投げてこれやるよこれ平気やるよ切るよ切るよ池さんもう残さないよ。
全部返しちゃって。もう初球からも好きなだけ言っていいから。スタートです。スタート。スタートよ。はいスタートね近いとこでもいいよ嫌なよ。普通だったら待つんだけど。元気さは行く。普通ボールなんかしてまたねえかな。ならない。あんまり打たれると困るからね。
俺の指示通りだ。あ、そっかそっか。無言になるよ。これ食べちゃう。ソダメって顔で見てんだから。本人が焦りなんですピッチャーに代わってキャッチャーに菅井、はいキャッチャーがピッチャー。はいあ、ベッド。その僕も3つ目、もういいわ。もういいわ。